本選手、よろしくお願いいたします。ハイアット、ハイアット、ハイアット、ハイアット。ああ引退するみたいですけど、まだやりますんで。強化指定選手として大宮に入って、そして10年間大宮一筋で頑張ってきましたけど、決して、満足いく10年間ではなかったし、正直辛い時期の方が多かった気がします。でも10年間どんな時も応援してくれたファン、サポーターの皆さん、そしていつも一番近くで支えてくれた家族、福井の遠くからいつも心配して見守ってくれた母親、今はもう亡くなっていないですけども、天国からもお父さんがいつも見守っていてくれて、そしていつも一緒に練習して切磋琢磨した監督、コーチ、仲間、10年間いてメンバー変わりましたけども、どのメンバーも最高の仲間だったし、僕がここまでやれたのは一緒に競い合った仲間のおかげだと思ってます。やっぱ10年間やってるとこうやって感謝言わなくちゃいけない人が本当にたくさんいるので、全員は言えないですけど、本当に皆さんありがとうございました。まだ僕自身、選手として現役でやり残したことというか、目標、夢があるので、それに向かってチャレンジしたいと思います。今年1年、大宮アルディージャ、本当に今までにない経験をした1年だったと思います。みんな悔しい思いをして、
この悔しさを来年、そしてこれから無駄にしないように戦ってくれると思いますので、これからも大宮アルディージャー、そしてまあどこに行くか分かりませんが、橋本隼人を少しでも応援してくれれば嬉しいなと思います。本当に10年間お世話になりました。そしてありがとうございました。橋本選手ありがとうございました。それでは橋本選手にもう一度大きな拍手をお願いします。以上をもちまして、ホームゲーム最終戦セレモニーを終わります。